仕事を与えられてどれくらいだ、ふさわしいだけの給料もらった気は少しもしない、いつの間にかの思い違い、仕事ではない分かっていた、それもどうやら手遅れ、仕事でしかなくなっていた。悲しいじゃなくて疲れただけ、休みをください、誰に呼ぶつもりだろう、奪われたのはなんだ、奪い取ったのはなんだ、繰り返して少しずつ忘れたんだろうか、汚れちゃったのはどっちだ、世界か自分の方か、いずれにせよその瞳は開けるべきなんだよ、それがすべて、気が狂うほどまともな日常、腹を空かせた抜け殻、動かないで餌を待って、誰か構ってくれないか、喋らないで思っているだけ、人間という仕事をクビになってどれくらいだ、とりあえず汗流して努力をしたつもりでいただけ、思い出したんだいろんなことを、向き合えるかな、たくさんの眩しさと、美しくなんかなくて、優しくもできなくて、それでも呼吸が続くことが許されるだろうか、その場しのぎで笑って、鏡の前で泣いて、当たり前だろ隠してるから気づかれないんだよ、夜と朝をなぞるだけのまともな日常、愛されたくて吠えて、愛されることに怯えて、逃げ込んだ檻その隙間から引きずり出してやる、汚れたって受け止めろ、世界は自分の本だ、構わないからその姿で生きるべきなんだよ、それもすべて気が狂うほどまともな日常、隠れてないで出てこいよ、この部屋は大丈夫、鼓動の音は二つ以上もいいかもない、逃げ道の途中飛び込んだこの部屋の中で、君は僕に見つかった、首輪のない姿で、震えてるのはきっと寒さのせいだけじゃないな、どんなセリフもきっと役に立たないな、
「
二人で歩くには少しコツがいる。君の歩幅は狭い。できるだけ時間をかけて景色を見ておくよ。振り返る君のいる景色をまだ乾いたままの空のカーテンに二人で鳴らす足音のオーケストラ、ほら夢物語、叶う前だって笑顔は君がくれる。そんなの分かってる。まだ綺麗なままの雪の絨毯に二人で刻む足跡の平行線、そうさ夢物語、叶わなくたって笑顔は教えてくれた。僕の行く道を君と出会えて本当によかった。同じ季節が巡る僕の右ポケットにしまってた思い出はやっぱりしまって歩くよ。君のいない道を。錆びついた車輪、悲鳴を上げ、僕らの体を運んでゆく。明け方の駅へと。ペダルを漕ぐ僕の背中、寄りかかる君から伝わるもの、確かなぬくもり。線路沿いの上り坂でもうちょっと、あと少し後ろから楽しそうな声。街はとても静かすぎて、世界中に二人だけみたいだねと小さくこぼした。同時に言葉をなくした。坂を登りきった時、迎えてくれた朝焼けがあまりに綺麗すぎて、笑っただろう、あの時僕の後ろ側で。振り返ることができなかった、僕は泣いてたから。券売機で一番端の一番高い切符が行く街を僕はよく知らない。その中でも一番安い入場券をすぐに使うのに大事にしまった。おととい買った大きなカバン、改札に引っ掛けて取れずに君は僕を見た。目は合わせないでうなずいて、固くなり引っ掛かるカバンの紐を僕の手が外した。響くベルが最後を告げる、君だけのドアが開く。何万歩より距離のある一歩、踏み出して君は言う。
約束だよ、必ずいつの日かまた会おう。答えられず、つむいたまま、僕は手を振ったよ。間違いじゃない、あの時沿いの下り坂を風よりも早く飛ばしてゆく君に追いつけと、錆びついた車輪悲鳴を上げ、精一杯電車と並ぶけれど、ゆっくり離されてく。泣いてただろう、あの時ドアの向こう側で、顔見なくてもわかってたよ、声が震えてたから。約束だよ、必ずいつの日かまた会おう。離れていく君に見えるように、大きく手を振ったよ。街はにぎわいだしたけれど、世界中に一人だけみたいだなと小さくこぼした。錆びついた車輪悲鳴を上げ、残された僕を運んでゆく、かすかなぬくもり。もう気づいたろ、目の前のドアの鍵を受け取れるのは手の中が空の時だけ。長い間ここは居心地が良くて、いつの間にかいろいろと拾いすぎた。どれもが暖かくて失いがたいくつかの光、手に入れるために捨てるんだ、揺らした天秤が掲げた方を、こんなに簡単な選択にいつまでも迷うことはない。その涙と引き換えにして僕らは行ける。もう気づいたろ、僕に君のドアは見えない。同じドアをくぐれたらと願ってたよ。さあ時は来た、繋いだ手を離すんだよ。空になった手でそれぞれの鍵を受け取ろう。おそらくも戻れない、いつか忘れる君といた場所。手に入れるために捨てたんだ、揺らした天秤が掲げた方を、そんなに勇敢な選択ら、いつまでも迷うことはない。その記憶と引き換えにして僕らは振り返らないで、悔やまないで、怖がらないで、どうか元気で
僕は歌うよ、歩きながらいつまで君に届かな、その涙と引き換えに、その記憶と引き換えに、この歌と引き換えにして、僕らは行ける。もう気づいたろ、目の前のドアの鍵を受け取れるのは手の中がカンナの時だけ、ただ一人だけ。